死ぬがいい。耐えられるか。
やるな。我が命に従いその姿を現せ。なかなかやるようだ。陛下も根っから防戦は風よ集いて竜巻となれ。我が前負けるわけにはいかん。そこだ。これで終わりだ。黒竜かる者たちを癒したまえ。我が命に従いその姿を現せ。逃げられんぞ。
そこまでだ。レオン。何？レオン、それ以上無理。構わん。私の命を。レオン、レオンよ、無理をするで。何を言われます。私は最後まで自分。注意監視。